パート4です。宇山先生のレクチャー、ロシアとウクライナの歴史。パート4では、いよいよ、ピョートル1世、そしてエカテリーナ2世によって、コサック、つまりウクライナの兵が粉砕され、平定されてしまった、このあたりまで話が及んできました。ちょうどエカテリーナ2世の時に何かコサックの反乱があったような気がしたのですが、このあたりから宇山先生お願いいたします。はい、そうですね。先ほど、このプーチン大統領のカールソンインタビューのお話を引用しながらですね、このウクライナコサックの話などを進めて、まいりました。前回のところでも申し上げましたが、やはりプーチン大統領の歴史認識というのは嘘ではないんだけれども、彼は全部本当のことを言っているんだけれども、自分の都合のいいところだけを取り出してきて、このウクライナ人とロシア人が一体の民族であるという、こういう喧伝をしていたという部分を指摘をさせていただきました。私はですね、プーチン大統領というのは本当に頭のいい、こういう歴史認識も強靭な、大変な素晴らしい指導者だと思いますし、大好きな指導者でもあります。大変尊敬も私もしているところなんですけども、やっぱり彼ちょっと政治家なんですね。やっぱこういうところ都で。合のいいようなことを言っちゃってるってことでしょうか。そういうことなんです。謙虚腐敗をしてですね、自分の都合のいいその歴史認識だけを取り出してくると、歴史の事実だけを取り出してくるという、うまくそういう情報操作をしているという部分があろうかと思います。これはもう政治家だからしょうがないっちゅうや、しょうがないのかもしれないけれども、あくまでその公正な歴史ということの観点で言えば、プーチン大統領の言ってることも真に受けるということはできないんだということなんですね。やっぱり我々はですね、いかにその素晴らしい指導者であったとしても、いかに大好きな人であったとしてもですね、きちんとその人の言葉を吟味をし、検証していくというスタンスを忘れてはならないと。あらゆる人の言うことについてですね、鵜呑みにするというようなことをしてしまえば、もうこれは全体主義でありますから、ね、私はそのようなことはせず、プーチン大統領の言葉であったとしても、しっかりと検証したいというように思うんですよね。で、このプーチン大統領が言うですね、ウクライナ人がロシア帝国に狂人をしてきたと。そして、その後はウクライナ人とロシア人が一体の歴史を歩んだんだというのは、実はそういうことは事実としてはありません。17世紀、18世紀、ウクライナコサックたちは激しくロシア人に抵抗をしました。で、抵抗したが、ゆえにですね、このウクライナ人はこういうふうに言うんです。我らを拷問したピョートル一世、我らにとどめを刺したエカチェリーナ二世、というこういう言葉が残ってるんです。このロシアの二人の皇帝が自分たちを弾圧したんだと。具体的にはこのピョートル一世はウクライナ語を禁止しております。ピョートルで、エ大カ帝チェのリーナ二時、世はウクライナ語を禁止。ウクライナ語の禁止ですね、ピョーそうトでルす。大帝の時。そうです。禁止をしておりますね。エカチェリーナ2世も、ウクライナ語禁止政策を引き継いでですね、帝国の行政統治をですね、ウクライナに徹底化させて、ロシア化政策を推進しております。ただ、それでも、ウクライナ人は自分たちの言葉、ウクライナ語を守りつないでいくわけなんですね。守りつながなかったら、今日もウクライナ語なんて、なくなっているわけなんですけれども、守りつないできたからこそ今でもこのウクライナ語というのが続いておるわけなんです。この事実から見てもですね、ウクライナ人はこのロシア帝国に組み込まれてからも、ロシア人の支配に激しく抵抗したということが私は言えると思うんですね。ただ、もうこのウクライナ人に対する差別、ロシア人の差別というのはね、これ大変なものだったんですよ。ロシアでは、農奴という言葉がありますよね。農民奴隷、農奴でありますね。
この濃度っていうのは、主にどういう民族の人たちがこれを形成していたかというと、まあ、中央アジアのカザフスタン人ですね、のもいたんですけども、主にウクライナ人なんです。濃度は主にウクライナ人だった。主に。はい。はい。なぜならばですね、ロシアの地域というのは、これは非常に寒い地域なので、ほとんどその農作物は取れません。はい。実はロシア帝国の農作物の生産のほとんどを担っていた地域は、ウクライナ地域だったんです。まあ、ウクライナの肥沃な国土地帯と言いましたね。ここでまあ小麦が大量に生産をされるわけなんですね。今日でもそうなわけなんです。まあ、ここで生産をされた大量の小麦を西ヨーロッパに輸出をし、ロシア帝国は外貨を稼いでいたんです。18世紀、19世紀ともにそうだったわけなんですね。で、このウクライナのですね、肥沃な国土地域の小麦をですね、耕し、栽培をして生産をしていたのは誰かというと、これロシア人が自ら畑に出てですね、田んぼを耕してたわけじゃないんですよ。ロシア人じゃなかった。ロシア人じゃないんですよ。ウクライナ人なんですよ。ロシア人がこのウクライナの土地を支配をし、領有をし、そしてこの隷属民たるウクライナ人を酷使していたと。そしてこの小麦を生産させていた。そのウクライナ人が濃度なんですよ。ですからですね、このウクライナ人は、まあ、本当にそういう意味でかわいそうなね、歴史をずっとこの19世紀のロシア帝国の中で生きてきたという経緯があり、まあ、男は奴隷、女は売春婦というような、まあ、その扱いだったんですね、ロシア帝国の中では。まともなその職業につけなかったんですよ、ウクライナ人というのは。で、まあ、今日ね、日本に来ているロシア人、まあ、よくロシア人が、国際結婚のロマンス詐欺なんかをやってますよね。年配の70代、80代のおじいさんが、何やら金髪碧眼の綺麗なロシア人のお姉さんを連れていると。国際結婚のロマンス詐欺。実はですね、あそこの、ロシア人と呼ばれている人たちは、実はですね、日本のそのすぐお隣のウラジオストーク出身者がほとんどなんです。ウラジオストークとかハバロフスクの出身者がほとんどなんです。そこから日本にやってきてね、国際結婚ロマンス詐欺をやってるわけです。あるいはそのロシアンバーなんかで働いてる女性たちはもうほとんどの方々がそのウラジオストク、ハバロフスク出身なんです。でね、このウラジオストク、ハバロフスクにロシア人、通称ロシア人はロシア人ではありません、実は。じゃあ何人でしょうか。ウクライナ人です、ほとあ、んど。ウクライナの人が。はい。なぜならばですね、この19世紀の半ばに、まあ、このウラジオストクをロシアが取得していきますよね。アヘン・アロー戦争の結果、中国の清王朝から奪っていくわけです。そのウラジオストクの建設をですね、に従事をさせたのがですね、これはウクライナ人なんですよ。ロシア人がそんなね、極東の僻地に、自らその赴きたいというような人は誰もいなかったわけです。誰かをこのウラジオストクの地で、まあ、働かせなければならないと、町を建設しなければならないということで、その送られた、大量に送られたのが、実はウクライナ人なんですね。その子孫がウラジオストクの市民なんですよ。だから彼らの先祖をもともと辿っていくと、ウクライナ人なんです。うん。で、このウクライナ人というのはもう売春ということがね、もう彼らのなりわいだったわけなんです、貧しかった。もう完全に隷属民だったのでね、男は奴隷、女は売春。そういうことがもうずっと定着をしていたので、まあ、ウラジオストクでもこういうそのウクライナ人が売春などをなりわいとし、さらに日本に渡ってきて、まあ、日本でもまあ似たようなことをしているというような現状なんですね。
それは彼らの悲しい歴史の繁栄でもあったわけでしょうか。まさにおっしゃる通りです。うん。まあ、差別の歴史ですね。ウクライナというのはですね、ロシア人からは小ロシアと呼ばれていたんです。はい。もともとね、小さいロシア、小ロシアですね。この小ロシアという、これはまさに差別語なんです、今言うところ。本来これは放送禁止用語なんですね。これが、はい。小ロシアというのはね。ただ、この小ロシアというのは、まあ芸術作品のタイトルになってきましてね。音楽の好きな方はご存知と思いますけど、チャイコフスキーのですね、交響曲第2番、小ロシアという曲がありますよね。この交響曲はですね、まあ、ウクライナの民謡の一節を取り入れているわけなんですね。それに、まあ、小ロシアというタイトルが付けられたわけなんですが、じゃあこれはどうなるんだと。差別言葉なんでしょうと。まあ、これは芸術作品なのでね、そのまま小ロシアという言い方をしているんですけれども、まあ、我々一般人がこの小ロシアというのは、これは差別用語というように、まあ、今日ではされているんです。ちなみにね、このチャイコフスキーですけれども、チャイコフスキーもこれウクライナ人です。ということは、そのチャイコフスキーが割と差別っぽく、そんな交響曲を書くわけないですよね、やっぱり。もともとそうなんです。だからこそウクライナの民謡を取り入れたんです、チャイコフスキーは。チャイコフスキーのですね、ひいおじいさんはですね、ピョートル一世の北方戦争っていうのがありますけれども、この北方戦争に、従軍をしているウクライナ部隊だったんですね。もう早くからロシアに恭順をしておりですね、ピョートル一世と共に戦った、チャイカ一族っていうのがいるんですね。このチャイカ一族の末裔として、まあ、ロシア風のその名字を名乗って、チャイコフスキーという名字に変わっていったわけなんです。タイコフスキーもウクライナ系だったわけですね。ウクライナ系というか、ウクライナ人だったわけですね。ウクライナ人です。もともとの血筋はウクライナ人ですね。はい。で、今までのお話で、やっぱりウクライナ人がもう辛酸を舐めてきた、そしてロシア人に対するもう恨みというのは、もう世代をなんか超えて、なんか受け継がれそうな、そんな気もしてきたんですが、では、ロシアで近代化というと、もう一気にロシア革命まで行っちゃうような気がするのですが、ロシア革命の時にウクライナがどんな役割を果たしていたか、そういうようなところかにちょっと話を持っていきたいのですが、先生お願いします。いいですね。これもこのパートで、このまま言って大丈夫でしょうほんなか。ら、じゃあ、次のパートにいたしましょうか。そうですね。実はね、今いただきましたテーマ、非常に重要なテーマだと私思うんです。ほとんど日本でもですね、ロシア革命の混乱の中で、ウクライナ人というのがどのような状況にあったのかということが語られませんね。そうですよ。その点についてはちょっとじっくりと次のパートで、語らせていただければと思います。わかりました。ほんなら、ここで一旦パート4を終了いたしまして、パート5でいよいよ20世紀の話に入っていきましょう。はい、お願いいたします。